何をするところ？誰が行くの？誰でも行けるの？また牧師さんってどんな人なの？などなど、教会は非常に身近にありながら、実は多くの人が教会のことをよくわからないのではないでしょうか。教会は本当は皆さんのためにあり、地域の役に立つように存在してるんですよ。そこで皆さんによく分かってもらうために、この番組をお届けすることになりました。中部地区の教会の牧師さんをゲストにお迎えしてのトーク番組です。またゴスペルミュージック、賛美歌などの素敵な音楽もおかけしますよ。この番組に関するお問い合わせ、ご意見、ご感想などがありましたら、お電話またはメールでお寄せください。電話番号は934-8653、 934-8653 です。メールアドレスは 761@fmkoza.jp、 761@fmkoza.jp です。ぜひご意見ご感想をお寄せくださいね。お待ちしています。この番組はインターネットのユーストリームでも配信しています。FM コザのホームページを検索すると、トップページから映像と音声を楽しむことができますので、どうぞご覧ください。それでは初めに聖書をお読みいたします。今日の聖書の箇所は詩編23編1節から6節までです。主は私の羊飼い、私は乏しいことがありません。主は私を緑の牧場に伏させ、憩いの水のほとりに伴われます。主は私の魂を生き返らせ、皆のために私を義の道に導かれます。たとえ死の影の谷を歩くことがあっても、私は災いを恐れません。あなたが私と共におられますから。あなたの鞭とあなたの杖、それが私の慰めです。私の敵の前で、あなたは私のために食事を整え、私の頭に油を注いでくださいます。私の杯は溢れています。まことに、私の命の日の限り、慈しみと恵みとが私を追ってくるでしょう。私はいつまでも主の家に住まいましょう。はい、皆さんおはようございます。ハイサイ教会デビルの時間です。私は久しぶりにね、この番組また出ることができました。先々週もだったかな、休んだね、2週続けて休んでいます。でも、今日はこの番組でね、番組を取り仕切ることができて、はい、感謝してます。いろいろなところに最近は行き過ぎて、近々この番組どうなるんだろうかと心配でもありますけれども、なるべくは、続けたいと思っております。パーソナリティの山内です。よろしくお願いします。この番組は皆さんの身近にあります。本当にね、身近にありながらちょっと遠い存在かなというキリストの教会を紹介している番組です。牧師さんってどんな人、神父さんってどんな人ね、
多くの方々が身近でありながらなかなか、ね、知ることができていないんではないかなと思うんですね。また教会ってどんなところ、誰が行くの、誰でも行っていいの、何をしているの、さまざまな、思いや疑問があると思うんですね。でも非常に皆さんの身近にあるのがこのキリストの教会です。ですからその教会のことを紹介する番組なんですね。今まででも多くの牧師さんたちをね招くことができて、あ、牧師さんってさまざまな方々がやってるんだねって、いろいろなね、性格を持ってて性質を持っててね、美人の先生方もいて、ハンサムな先生方もいて、20代の若い先生方もいて、また、ちょっとね、年配の方々もいます。そういう先生方がねこの番組に出て、教会の紹介をします。またキリストのねお話をするわけでありますけれども、はい、今日も素敵な先生方をお招きすることができております。今日は沖縄県の牧師さんではありませんけれども、大阪から来ました先生と、あ、同じ大阪なのかな、あ、違いましたっけね、母教会ね、神奈川と大阪ですね、はい、ということで、紹介しますけれども、自己紹介でいきましょうかね。泉キリスト栄光教会の先生から、先生どうぞ、はい、こんにちは、はい、大阪の泉市というところにあります泉キリスト栄光教会、から来ました楠堂由美です。よろしくお願いします。はい、楠堂由美先生、今日1時間よろしくお願いいたします。はい、わざわざ、大阪から来ました。どのようにして来られたんですか？イエスキリストは海を歩いたことがあるけれども、先生も空を飛んできました。空を飛んできましたさすが、イエスキリストは何でもできますからね。イエス様と一緒に空を飛んできました。はい、楠堂由美先生です。後ほどね、たくさんお話を聞きたいと思います。また先生のところから、なんだか羽ばたいたというね方がいまして、はい、とても美人の、はい、自己紹介。はい、河合佳代子と申します。私は、ルーマニア宣教師であります河合勝太郎宣教師に今から12年前にですね、泉キリスト栄光教会に来て見初められてしまいまして、はい、お嫁に行って、この4月で、結婚12周年を迎えます。あ、12年になるわけですね、はい、2003年に結婚なされたんですね。はい、はいはい、よろしくお願いします。河合佳代子宣教師でいいですね。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ということでですね、もう一人いますけれども、紹介するのかな、登場しないのかな、はい、何か写真には写ってるんだよね、ユーストリームには写ってるんだけどまあいいかということでですね、まあ、大阪のことやルーマニアのこと等々で、お話ししていきますので、よろしくお願いいたします。一曲聴きましょうか。はい、はい、それでは今日の一曲目はゴスペルシンガー久美子さんの歌で Dear God です。どうぞお聴きください。
はい、廃材協会デビルです。タロスケさん、はい、のほほんってね、メール来てます。ありがとうございます。山内牧師様って、今日も良い日でありますよね。ありがとうございます。はい、タロスケさんも良い一日でありますように、イエス様の皆によってお祈りします。映ってますよって、今ね、多分パソコンか何かで見てるんでしょうね。あのタロスケさん美人でしょ。私も映ってるんだよね。ハンサムでしょ。みんな映ってます。はい、コメント本当にありがとうございます。ということで、では、楠堂先生から、泉キリスト栄光教会のちょっと紹介を、はい、はい、お願いいたします。はい、あの泉市にある、教会なんですけれども、この教会が今本当に神様の奇跡で立ったんですね。っていうのは、立つためにずっと祈り続けてきました。実は私の両親が戦後ですね、大阪の町がとっても大変になった時、引っ越そうと、そしてその時に神様どこに行ったらいいですかって祈ったんですね。でその時に父が地図を出してきて、ここに行かなければならないってそのように示されて、突然、結構その当時は田舎だったですけど、そのところに引っ越したんです。そして神様がそこに行けって言われたからには、何か神様の計画があるってずっと私たちは家族で信じて祈っていました。それで約50年ほど経った時、また私にも行かないといけない、そこに神様の働きがあるって特別に示されて、その地に戻りました。そしてそこに教会を建て上げたんですね。でそれも本当に調整区域でどうにもならない、そのような場所だったですけれど、本当にボランティアの人たちが協力してくださって、手作りの教会が建ちました。そんな教会が今泉市に建っています。そして神様がその教会を建てる、スタートするときに、これは私が建てた私の教会だって言われたんですね。そして私がいろんな人を導くから、それを受け入れなさいというような声を聞きました。そして、そのことによって私はいろんな海外からの人とか、そして、本当に困っている人とか、いろんな人を受け入れ始めて、それが私の本当に神様への取り組みとなりました。今そのような意味で、そこがコミュニティのような場所として本当に開いていくようにと、ホームレスの人にも関わり、そしてまた、娘たちが幼稚園を開いたり、そしてヒーリングも開かれたり、そして教会の隅に書店があったり、まあ、そのような教会として、そして、今回のルーマニア宣教に使わされた佳代子さんもアメリカからやってくるようなこととなり、一緒に生活をしていたんです。はい、そんなことからこの佳代子さん、可愛い佳代子さんとの出会いがありました。あ、そうですか。先生、あの両親は牧師、クリスチャンで、あ、クリスチャンだったわけです。で、はい、それで、まあ、どこに行こうかと地図を持ち出して祈った。そう。そしてそれが泉市。そう、あの阪和線があるんですけど、阪和線の殿木っていうところ、この奥4キロ、そこにこう十字架を立てて、ここだよって神様が示したって言ったんですよ。そうしますと、現在はその後に先生の、この泉キリスト栄光教会が建っている。そう、17年前に建ちました。はあ、そうしますと、あの先生の方が初代の牧師として、はい、あのご主人と一緒に、はい、先生と一緒に、はい、そうですか。すごいですね。泉市と言いますと、大阪では、東大阪、堺の隣になります。あ、そうでしたね。堺、堺福音、そうですね、堺福音教会とか近くにありますよね、はい、一度行ったことあるね、堺福音教会、はい、最寄りはね、泉北高速鉄道の小宮池駅、そこが最寄りの駅です。はい、じゃあ昔はもうあの畑とか田舎、山でした。ほとんど山で、今の教会は山をこう切り崩してできている、うん、ちょっと高いところにあります。
はい、そこで17年前に開拓、そうですね、ね、開拓を始めました、はいはい、今、はい、オープンバイブル教団ってそこに属しています。オープンバイブル、日本オープンバイブル教団、はい、オープンバイブル教団、日本オープンバイブル教団に属しているわけですね、はい。まあ、そうしますと、さまざまな方が教会に来ました。ホームレスの方も来ました。幼稚園もできました。そして癒しもやってます、はいはい、書店までやってるんですね、はい、すごいですね。この書店のことも後で聞きたいんですけど、その中にちょっと可愛い女性がいたわけですね、はい、だから可愛いいいんじゃないかな違うそしたらね、多分あの親父ギャル、親父ギャグってくるね、絶対ね。それでいいのよということで、じゃあ、かわいい、はい、かわいいかよこさん、はい、ちょっとね自己紹介も兼ねながら、はい、どうしてあの、今のね、ルーマニア宣教をなさっている勝太郎さんと出会ったか、はいはい、でどんなあの神様の導きがあったか、ね、はい、ちょっと、はい、お話しください。私はあの97年にあのニュージーランドでイエス様をあの救い主として信じました。すいません、ニュージーランド、はい、ニュージーランドと言ったら、はい、あの外国よね、外国です。そこに何しに行ってたんですか。あのワーキングホリデーというあのシステム、ビザ降りるんですけど、私はその時もうあの将来を考えるためにワーキングと言って働く、働いてもいいし働かなくてもいいし。あ、そういうビザがあるんですね。そうですね、はいはいはい、1年間あのビザが降りて、うん、まあ、私当時はあの不動産業、うん、もうバブルの絶好調で、うん、給料40万以上もらってたんですね、うん、でもやっぱりあのお金があっても心が虚しくて、うん、どうしていいか分かんない、このまんまあの30歳になったらあのなんか虚しいと思ったんですね。その節目の年に、まあ、29歳の時だったんですけど、とにかくあの考えなければと思って、そのワーキングホリデーというのがあるよって聞いてあの行って、そこでクリスチャンを通して神様があなたを愛しているよって聞いたんですね。あ、伝道されちゃった。はい、でも一番最初にあの福音を聞いたのはあの 学校行ってたんですね、英語学校。その時にこれはあの日本の方でニュージーランド行ってから、はい、語学学校に行って、うん、その時にあの私がくしゃみをした時に、うん、あの God bless you って聞いたんですね。くしゃみをした時、はい、God bless you って聞いたんですね、はい、日本は何も言いませんけど、向こうはあの、ね、アメリカもそうですけど God bless you、 その時にあの bless って何て意味かなと思ってあの辞書を調べたら、あの神様の祝福があなたにありますようにってあの書いてあったわけですね。それであのその後あの知人からあなたを、神様あなたを愛していると聞いて、私は自分でも自分があの愛せないような状態だったんですけど、こんな私でもあの神様愛してくれてるんだって聞いて、私は本当に嬉しかったんですね。そしてあの私はあのこの方を信じよう、私には必要だなと思って、あのイエス様を心にお迎えいたしました。本当にあの30秒ぐらいの、 あの決断だったんですね。我にもすがるつく思いであのイエス様を受け入れたのがあの97年、うん、97年、はい、その後にあのアメリカの方にあの行きました。ユース・イザ・ミッションという、うん、あの団体がありますね、うんうん、そこであのハワイのコナ、そこで98年の4月からあの DTS あの、うん、弟子訓練をあの行きました、うん、そこで楠郎先生 の、 あのお嬢さんがあの DTS ではなかったんですけど、スクールオブワーシップというところであの勉強してまして、私はまだあの信じて1年ぐらいだって何にもあの分かんなくて、本当にいつも励ましてくださり、一緒に祈ってくださり、そして、まあ、アメリカにその後、まあ、全部で1年半ぐらいいたんですね、うん、その時に、
まあ、進路を考えてどうしようか、その時にあの教会が働き人を祈っているので、あの導かれたらぜひ来てほしいということをあの言われてまして、そしてあの私はアメリカがすごい気に入ってアメリカに住みたいと思ってたんですけど、神様があの喜びを持って日本に帰りなさいって言って、あの心に語られた時に本当に、あ、日本に帰れるって思ったら嬉しくて泣いちゃったわけですね。そうね、日本に帰ったのが楠堂先生のところに帰っちゃった、あのその関係で、その娘さんの関係で、あの神様がこの泉キリスト英国教会に導いてくださったんですね。私はあの外国で救われて、あの洗礼は家の教会でしたんですね。ですからあの母教会というものがなくて、あの楠堂先生が私をあの引き受けてくださって、そこであの住み込みであの献身生活をあの送っていました。出身はどちらなんですか？出身は横浜です。あ、横浜、はい、横浜からじゃあ今度はニュージーランド、アメリカ、ハワイ、そして大阪と。はい、あ、すごいですね。ラジオを聞きの皆さんね、くしゃみするならあの外国がいいね。そうすると God bless you ってね、聞かされて声かけられて道が開けてね、すごい祝福の道が与えられるんですよね、うん、先生。日本でくしゃみしてもね、 うるさがられるだけだけど、いや、いい話聞くね、こういうことだったら。はい、ということですけれども、あの、はい、では勝太郎さんとの出会いをちょっと。そこで、はい、あの楠堂先生が、うん、あの佳代子さんそろそろ進学校ですねと言って、うん、あの関西聖書学院に、うん、あの本当にあの挙げてくださったわけですね、うん、教団で、うん、あの支えていただいて、うん、関西聖書学院、あの KBI と略してるんですけど、そこにあの挙げていただいて、はい、1年生と2年生の春休みの時にあの主人が教会の方に行きました。河合勝太郎先生、はいはい、ね、泉キリスト英国教会にルーマニア宣教 の、はい、あの報告で、はい、あの来たわけですね、はい、でそこであの出会いがあったわけです。あ、まあ、出会いがありましたよね、はい、この写真から見てもちょっと相撲取りかなと思うんですけど、当時からそうだったんですか？あの当時は、うん、あの多分その時は32歳ぐらいだったと思うんですけど、はい、あの私にとってはあの40以上の初体持ちに見えたんですね。だからおじさんに見えたんだ。すごいしっかりなさって、うん、メッセージも力強いんですね、うん、なのでもうそんな私も若いとは思ってないんですから。それなので、はい、うん、あの私はあの結婚相手を祈ってたんですけど、あのそういうあのドキドキすることがなかったわけですね。それがまあ良かった、普通の私でいられたわけです。その時に、まあ、あの2日ぐらい泊まって、それで1日あの光明駅の駅にね、ロボデンドに行った時に、終わってからこの時はこうした方がいいんだよ、あのこうですよって言って、みんなアドバイス、私だけじゃなくてアドバイスいただいて、あのいざ休む時にみんなで握手して、あのじゃあお休みなさい、今日はありがとうございましたって言ったんですね、そしたらあの握手した時にあのこの手だと思ったんです。お、ベリベリと何か来たんですか？あのシンデレラがガラスの靴がぴったりはまったような感覚で、ガチッと、と思って、主よ、これですかっていう感じで、もう手とその主人の顔をこんな何回も往復しちゃったような感じで、神様にはっきり、ね、独身の男の人を見てたら分かんないじゃないですか、いっぱいいて、だからはっきり教えてくださいってそれだけ祈ってたら、神様がこの手だ、これだって分かったんですね。でも私はきっとこれは肉の思いかもしれないからって思って、もうそれを忘れてしまって誰にも言いませんでした。ああ、だってまあ、タイプでもなかったんですよ。だからね、もう、まあ、おじんくさいしね。先生聞いたら怒るだろうね。その後に、その時は日本に選挙報告帰ってきたばっかりで、そのいざ帰る前ぐらいに、ずっとなんか私のことが頭から離れなくて、自分の、これは勝太郎先生も、はい、
いや私は黙ってて、多分これは私 の、はいはいはい、あの肉の思いっていうか、うんうん、きっとあの、うん、神様からじゃないだろうっていう感じで、まあ、誰にも言わないで自分の心だけあの止めてたんですけど、ね、そしたら、うん、あの由美先生楠堂先生の方に、うん、あの言ってきたわけですね、うん、結婚祈ってほしいっていう勝太郎先生から。そうなんですよ。その表現がね、うん、ルーマニアに帰る前にね、うん、忘れ物をしたってどうしてももう一度そちらに行かなければならないっておっしゃったんですよいいね、そういう使い方もあるんですね、さすが勝太郎先生。はあ、なるほど、はい、でもあの私はあのアメリカから日本に帰ってきた時に神様があの日本に対して重荷を与えてくださったんですね、うん、ですからあの先生からお話をいただいた時に、いやそれはあの私は日本ですから、ルーマニアはあの違うと思います。でそしたらあの楠戸先生が、まあ、とにかく祈りましょうということで一緒に祈ったんです、うんうん、そしたらもうすぐ御言葉が来ちゃったんですね、うん、あのそれはあの使徒行伝の13章の47節なんですけど、じゃあちょっとその言葉をお読みしてみましょうか、はい、いやーすごいですね、まあ、私たちが信じている神様は非常に不思議な、ね、神様で、時々いたずらもするねジョークの大好きな神様ですよね。はい、はい、使徒行伝13章47節でなぜなら主は私たちにこう命じておられるからです。私はあなたを立てて異邦人の光とした、あなたが地の果てまでも救いをもたらすためである。この御言葉が私から離れなくて、まあ、地の果て、ルーマニアはもしかしたら地の果てではないかなって思いました。そしてあの最初に、まあ、あの頭に来たこと、思い浮かんだことは、あのやっぱりもう御言葉が来た、神様の御心がもう私は分かったんですね、うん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 、そして、まあ、私は獣医師があるからって一生懸命言い訳してノーっていうこともできるよなみたいな、あのでも、まあ、あの時に神様の御心を知りながら従えなかったっていうことをずっと一生死ぬまで私は引きずって後悔したくなかったんですね、うん、絶対私は後悔するな、あの時っていうのを私は一生引きずりたくない、はいはい、そして、うん、あの2番目はあの私はノーっていうことができる、でも、うん、あの私がノーって言ったら神様は他の方を与える、でも今私に聞いてくれてるのはこれは祝福ではないか、この祝福はやっぱりもらっとかないともったいないかななんて思ったんですねそしてあの3つ目に あなたが行くことによってあの日本に祝福が帰りますって神様が私の心に直接語ってくださって、うんうん、あ日本の祝福になるんだったら、うんうん、従いたいなと思って、うん、決断することができました。あそうですか、まあ、しかし私たちには、ね、ある程度好き嫌いの感情ありますよね、うん、あこの人だわとかね、私は家内と出会った時は、ね、毎日押しかけていてね、仕事場に迷惑がられたんですよ。最初ね嫌われていたんだけどね、通ってるうちにねだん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 あれ今日は来ないね、いつもうそろそろ来るかなって気になるじゃないですかね。それから好きな感情が出てくる。でも佳代子姉妹違いますよね。まあそうですね、恋愛感情っていうのはそんなになかったわけですか。ないですね。ですからないです、ま、そういうね愛とかそういうのだけだったら2年が限界ですという本を読んだんです。そんな愛してるだけじゃ結婚生活は2年が限界。はい、だから本当に神様から、この人が神様が宣教のために合わせた、そこがもうその前からさまざまな形でいろいろなことを神様から教えられていたかもね、じゃあね。そうですね、これ決断したことによって、うんうん、初めて1回だけ会ったんですね、まあ、主人がルーマニアに帰る前に1回だけ会いました。その時に私またある別の宣教師の婦人先生から印を求めなさいって、結婚する時リベ、ね、イサクがアブラハムのしぼめが
お嫁さんを探してきてくれって言って、はいはいはい、その時に、はい、あの私に水を飲ませて、うん、ラクダにも水を飲ませた人、うん、それを印としますって、うん、だからあの印を求めたらいいですよ、うん、そして私はじゃあ私は印何にしようかなと思った時に楠戸先生がアダムがねエヴァにあの私の骨からの骨肉からの肉って言うじゃないですか、うんうんうん、それくらい言ってくれる人と結婚しなきゃダメですって言ったんですよ。もう楠戸先生覚えてないんですけど、じゃあ私はこれにしようって言ったんですよ。あ、こんなこと言ってくれる人は多分いないな、だからもう私はもしかしたら独身かもしれないと思ったんです、うん、じゃあ分かりました。ちょっとドラマが最高に今来たところだから一曲聴いてから行きましょうか一曲お聴きください。はい、それでは続いての曲は、ゴスペルシンガー久美子さんの歌で鳥のようにです。どうぞお聴きください。
はい、ハイサイ教会でエビリズです。はい、素晴らしいねお話であります。河合佳代子宣教師のね、はい、クライマックスに来まして、ある方からね印を求めなさいと言われました。はい、印が来ましたか。そして最後に主人がルーマニアに帰る前に1回だけ会ったんですね、はい、その時にその御言葉を言ったんです。はい、鳥肌が立ちました。はあ、もう一度その御言葉、はい、あなたが私の骨からの骨、肉からの肉。はい、アダムがねエヴァに言った言葉ですよね。素晴らしい。もう大変だってルーマニアに行くんだってなっちゃったんかね。まあ、その後ねちょっとね工藤先生まあそういう非常に悩んでいたわけですよね。どういうアドバイスなさいました。はい、遠い国だし、はい、やっぱり大変な国だっていうことも聞いてますし、はい、やっぱりそこに送るっていうことは簡単じゃない、はい、でそして佳代子さんもその佳代子さん自身は行きたくないっていうね、うんうん、思いがあるのが伝わってくるんですね、うんうんうん、でそれでやっぱりルーマニアあまりにも遠いって、うん、そこの土地に一度行かないと決心もできないでしょうって、うんうんうん、いうことで、私と娘と佳代子さんがルーマニア行く計画を立てました。へ、そして行ったんですね。あ、実際に行きました。結婚する前に。先生も愛する娘だからねすごい、何の遠いところまで。さすが先生ですね。そうだから私はその時の体験がやっぱり本当に貴重な体験で、河合先生がやっぱり日本から行く人をこうすごく励まして、うん、もうそれこそ 10以上の教会訪問、うん、1週間の間に10以上の教会訪問して、うん、でもう行くとこ行くとこでこう御言葉を語ってくださいと、うん、でこう日本から行く先生方がものすごく励まされるっていうのをそれで分かりましたね、うん、でそれで結構、まあ、先生には従順な方だったんですか。ね、河合先生ね、うん、先生よく使える賜物はあるんですけれど、口はね時々でもこれはこうじゃないですかって意見をしっかり言う人、いい面でもあるけれど、ちょっと男性とったらちょっとカチンとくるかなみたいなそうですか。それで結婚決心しました。でルーマニアにもすぐ移られたんですか。決心してその KBI を卒業、ね、3月15日ぐらい終わって3月31日に婚約式して4月の28日に結婚式。もうそれからスピードで結婚して、もうずっとデプテーション選挙報告に一緒についていくっていうのが始まりまして、それでルーマニアにも、はい、移住するわけですよね、はい、ルーマニア その現状をちょっとねもうあまり時間ないんですけど、今、先生はルーマニアレスキューミッションということをね、はい、一生懸命やってます、はい、このね、今中止点ですけどね、はい、2009年から、はい、特に私たちのいるクルージュナポカというのは、うん、学生の町なんですね、うん、大学で若者であふれています、うん、そして国立大学では日本語学科もあって、うん、たくさんの人が日本語を話します、うんうん、そして神戸大とは交換留学をしておりますので、はいはい、学生さんも来るわけですね、はい、まあ、そういうので文化を通してそういう伝道していく若者に、うんうん、そういう働きが2009年からまた新しく始まりまして、今は町の真ん中に場所を借りながら、うん、喫茶さくら、日本風喫茶さくらをやりながら、はい、伝道しております。はあ、そうですか。はい、このパンフレットを見ますと、個人や貧しい家庭、まあ、現地教会を援助していらっしゃる、はい、ということなんですけれども、はい、まあ、こういう、ね、弱者の皆さんを支援するというのはクリスチャンの使命でもありますからね、はい、まあ、ルーマニアという国はね、一昔前は、ね、非常に独裁政権でした、うん、チャウシスクさんでしたね、まあ、その政権が倒れた後は今はある程度自由になっているんですね。特に日本文化を中心に選挙をしているみたいですけれども、はい、
お茶とか。そうですね、そこの喫茶さくらの中でお茶を着物を着てティーパーティーをやったり、あとは折り紙教室、その他にも俳句クラブ、将棋クラブ、あと J-POP、J-FASHION、また生け花とか、そういうことをやって、また町の小学校には1週間に3回ぐらい折り紙を教えに行ったりとか、あと今校外学習週間というのがあって、そういう時は先生が子どもたちを連れて、お茶と日本文化をセットにして提供するっていうこともしております。これだけのね、さまざまなことをなさっているわけですから、とても忙しいでしょうね。なんかスーパーウーメン、スーパーマンみたいな働きですよね。いや、主人が本当に、頑張って、そしてスタッフもいますので、スタッフが頑張ってくれてます。私がすることは夫に従って従順していく、夫が決めたことにはいっていうこと、それが今私はとってもね、なかなか難しかったんですけど、最近やっぱり私が従っていくことによって、神様が本当に奇跡を起こしてくださる、今そこの家賃だけで2000ユーロ払ってます。2000ユーロと言いました、日本円でしましたよ、今6万ですか。うわ、はい、そして本当に、この去年のさ9月で4年になったんですね、ここまでできたのも本当に多くの方のサポート、教会のサポート、それによってやってくることができました、はい、でこれも神様の奇跡だと思います、今まだ開かれてて、そして私たちはいずれは場所を買いたいと願ってます、7000万円ぐらいかかるだろうということなんですけど、神様が働きを始めなさい、この働きを本当に御心だと信じて、御言葉も与えられてますので、しっかりと夫についてこの祝福を受け取っていきたいと、今そういうところに立っています。今は、勝太郎先生に従順に使えるようになりました、はい、最初の頃はそうじゃなかったんですね。前は本当にいつもなんか文句ばっかり言ってそして不平不満とか、本当にある時は批判したり、ある時は裁いてしまったり、自分 の考えを押し付けたり、夫を変えようとしたり、そんなことをしてたんですね。そしてもう本当に夫に不従順で、そしてもう大変だったんですけど、やっぱり夫を尊敬していくこと、夫の決めたことに従順していくこと、いろいろと通らされまして今は最高に幸せですと。神様が与えた道はいつもね、茨もあるけど最高の道ですよね、先生。そうです、はい、ということでね、ルーマニアの話をね、もっともっと本当に聞きたいんだけど、すいませんね、時間というものがありまして、はい、ツイキャスありがとうございます。初見です、これなんて読むんだろうね。中井さんありがとう。キリスト教をね、ちょっとかじってみてくださいね。もしクリスチャンでなければ最高ですよ。はい、ということで楠堂先生、ちょっとお話聞きます。楠堂先生の教会は大阪市泉ですけれども、はい、書店もなさっててね、このように素晴らしい、はい、これ、パンフレットありますけど、はい、ちょっとその辺少し、はいはい、ゴスペルライトストアって言います、はい、でこれは検索したらすぐ出てきますし、はい、ネットでもう沖縄も北海道もどこででも本を送ったり、はいはい、いろんなグッズ、聖書カバー、はい、そうしたものを送ることができます。1500円以上であれば無料でお送りしますので、はい、沖縄でも全然大丈夫です、はい、どうぞネットで調べ、そして注文してくだされば送ることができます。あ、そうですか。先生、これは本はもうキリスト教に限らず何でもです。買えるわけですね。はい、何でも大丈夫です。そうですね。はい、書店で純駆動とかね、大きいのがあるんですけれども、もう彼らに、ああいう書店に負けないぐらい売れてるんですね。そうしますと。今そう、ネット販売がすごく伸びてきて、はい、そしてアマゾンでも提携、アマゾンとも提携してますので、本当に多くの人がネットで注文してくださるという、そういう状況の中で、はい、感謝してます。はい、皆さんね、本館ならどうぞゴスペル
L ライトスタまでね、連絡ください。先生、このゴスペルライトストアで検索すれば出るんですね。はい、そうです、はい、1500円以上でしたらね、送料は無料ですよ。ぜひ買われてください。またキリスト教の関係の本もね、たくさんありますので、はい、グッズ関係もあるんですね。そうです。はい、ということで皆さん、この、もう一度言います、ゴスペルライトストア、はい、ぜひよろしくお願いします。すいません、先生もね、はい、だんだん時間が近づいてきました。ハイサイ教会デーベル、今日はですね、大阪泉市にあります泉キリスト栄光教会の牧師であります楠戸由美先生、またルーマニア宣教していますルーマニアレスキューミッションの河合佳代子先生、勝太郎先生は来ませんでしたけれどもね、はい、佳代子先生招くことができました。先生すいません、本当にありがとうございます。はい、またご出演機会がありましたら来てください。はい、イエス様は奇跡をしてくださいます。そうですね、全ての人 の救いのためですから、イエス様の十字架を見たとき、そこに救いがある、許しがあるということを、はい、覚えてください。はい、はい、イエスキリストは皆さん救い主です。私たちの罪のために十字架にかかりました。そのイエスキリストを信じて永遠の命をいただきましょう。また人生もね、最高の人生へと導かれます。はい、ガッドブレッシュ。ラジオを聴きの皆さん、神様の祝福がありますように。また来週お会いします。さようなら、はい、先生ありがとうございます。さようなら、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、お疲れ様でした。